なるようにならね。レレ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 レ。こうしてスパロボのキットを並べてると、本当にその当時めちゃくちゃやり込んだ時とかアニメ見てた頃を思い出します。コードキリンダカダカダーラーラーラー。オタホのスミプラを崩せ。動画をご覧の皆さん、こんにちは、オタホです。今日組むキットはこれだ。ことぶきやスーパーロボット対戦オリジナルジェネレーションノンスケールソウルゲインだ。ララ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 。全国のスパロボ野郎、玩具野郎、集結せよ。今回の動画が面白かったらチャンネル登録や熱い高評価よろしくお願いします。それからこの動画は大人向けの動画となっています。ちびっこで見たい方はお父さんかお母さんと一緒に見てね。それでは早速レビュー行こう。このソウルゲインという機体、この動画を見てるあなたはご存知ですか？僕ね、このソウルゲイン大好きなんですよね。これはね、携帯ゲーム機での、ゲームボーイアドバンスのスパロボ A、スーパーロボット対戦 A に登場した主人公の機体ですね。このソウルゲイン以外にも確か5つあって、ちょっと思い出したい。ちょっとスパロボの話でもしながらさ、組んでこよう。ソウルゲイン以外にも、女性だとラミア・ラブレスのアンジェルグ、ラーザン・グリフ、アシュ・セイバー、ソウルゲイン、今回のソウルゲインに、あとなんだっけ？バイサーガ。この5つがありました。で、男性の主人公を選択すると、このソウルゲインになるんですよね。で、このキット自体は、今から10年とはいかないけど、結構昔に発売されました。で、ここまで組み上がってるのは、当時僕が組んだものになります。で、ジップロックで保管してたから、箱とか説明書ないんだけどね、組みながらどういうキットなのか、どういう機体なのか、ちょっと説明します。まずは付属品。手首パーツ。表情のある平手パーツ。それから、取り付けるときに角度が決まった平手パーツ。これはいわゆるあれ。攻撃方法に、清流輪っていう、いわゆるドラゴンボールでいうカメハメハみたいな技があるんだけど、その時の、角度が決まっている手首パーツですね。あとは、玄武ゴーダンというね、いわゆるロケットパンチみたいなやつができるんだけど、手と、この飛ばした手と、肩をね、接続する間のエフェクトパーツです。ここの部分は軟質パーツになっています。こんな感じ。で、その、玄武ゴーダンを打つときに、腕の横に、こういうパーツがあるんだけど、ビョコーンってここが伸びるんでね。これをビョコーンって伸びて、手首が回転して、ボーンって飛ぶと。その時の差し替えパーツですね。あとは必殺技のコードキリン。その時のね、最後にアッパーするときに、ここがビショーンって伸びるんでね。その時のエフェクトパーツです。いや、スパロボ A はね、本当にバランスのいい機体、物語だってね。よくやってました。それではね、組んでいこう。話が長い。ごめんね。まずは足。以前、アルトアイゼンリーゼとか、ラインバイスリッターを組んだ時にも言ったんだけど、ことぶき屋のキットってね、ある程度細かい部分は接着しなきゃいけなくて、これもね、結構接着してました。だからあんまり細かくはばらせなかったです。細かい部分ね、自分で部分塗装しています。基本的にはキットのままで、ちょこちょこ、色味が足りないところを部分塗装してますね。これが足。ソウルゲインは、ヒゲ男、マスタッシュマンだったかな？合ってるか申し訳ないんだけど、口元にね、ヒゲがあるんですよね。最初に登場した時は、この主人公のアクセルが、記憶喪失の状態で、戦いに巻き込まれて、で、どんどん戦っていって、物語が進む途中に、自分は何者なのかっていうのを思い出していくっていう話ですね。スパロボ A は本当にやった。僕が昔サラリーマンだった頃、電車の中でずっとやってましたね。こんな感じ。これで、もうあっという間に、ボディまで行きましたね。こういうところに、各部クリアパーツがあって、これね、宝玉のところが綺麗ですね。ここはグリーンのクリアパーツになってて、僕はシルバーで、中から塗装してますね。こんな感じ。で、うっすら艶消しを吹いています。この頃のことぶき屋はね、本当にいろいろスパロボのオリジナルをね、よく出してましたね。僕余談なんだけど、スパロボ A のさっき言った、ラーズ・アン・グリフってさ、このことぶき屋のキットで出してほしかったね。すごくかっこいい機体です。ことぶき屋って結構そういうリアル系の、そのロボットなんだけど、なんかそういうことぶき屋にすごく合ってる感じ。で、さっき言った玄武ゴーダン。
これを打つときのために、まあちょっと簡易的に、こう射出した状態のこうモールドがあります。がっちりこう噛み合うわけですね。で、エフェクトはこの間にかますわけです。握り手。このね、必殺技かっこいいんでね、BGM がさ、テケテケテーレレレめちゃくちゃテンションが上がるんだよね。これで腕の完成。あ、そう。ここがさっき言ってた、差し替えるとこですね。こう。でっかいのになる。ちなみにね、昔のゲーム機だから、そんなにほら、カットインが細かくないから、何がどうなってるかよくわかんないね。こう構えてるじゃん。で、腕がポンっていって、ぐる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 って回って、ポンって飛ぶだけだから、ちょっとわかんなかったんだけど。後にオリジナルジェネレーションとか、アニメだとね、いろいろ細かい動きが見れて、本当に良かったですね。オリジナルジェネレーションだとどっちかというと、こう、プレイヤー側から見ると敵の方なんだよね。まあ敵といってもね、大義があって、こう、ソウルゲインも、アクセルもね、こう戦ってるんだけど、早く味方になんないかなと思いながら、当時、アニメ見たり、ゲームやってましたね。携帯機のオリジナルジェネレーション2とかもね、出てきたけど、これは敵側だったかな？あれ、ソウルゲイン出てきた？出てきたね。敵側で出てきましたね。こうプレイヤーが、ソウルゲインを使えない感じでした。このクリアパス超綺麗ですね。だけどまあ、その当時僕が組んでた時はあまり、人に見せることをさ、全く意識してなかったから、こうやってね、自分が肉眼で見ると、あらが目立つね。それから最後は頭部。マスタッシュマン。ヒゲ男という名前だからね、ここにヒゲがあります。こんな感じ。頭部を取り付ければ、これで完成！ソウルゲインだ！おー！ララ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 おー、いいね。全体のプロポーションはこんな感じ。さすが寿屋だよね。設定通りの、こう、かっこいいプロポーションになっています。なんかね、僕のイメージでもあるんだけど、ソウルゲインってちょっとこう、上半身にこう、ボリュームがある機体なんですよね。使う必殺、攻撃方法とかも拳とかね、とにかく、格闘するっていうイメージがあります。ちょっと実際に手で持ってみようか。大きさは後で比較するんだけど、まあ、大体、マスターグレードのガンダムぐらいの大きさかな。本当はこれは突起なので、実は結構大きい機体なんですよね。もうちょっと大きくても僕は全然良かったけどね。横。そして、後ろ。後ろ姿もかっこいいです。わかりやすく言うとね、機動武闘伝G ガンダムのシャイニングガンダムとか、あの辺の戦い方にすごく似てますね。もうとにかく、こう、拳でやり合ったりとかね。かっこいい機体です。近くで見ていこう。まずは上半身、および頭部のアップ。この、ちょっとわかりづらいんだけど、目のところはピンクで、あらかじめ塗装が施されていました。部分的にね、もともと塗装されてるんだよね。それがすごく嬉しいです。頭部のところにも、クリアグリーンのパーツがあります。それから、上半身。いいね。なんか横に、アルトアイゼンとかを置きたいよね。なんかこう、アニメだったり、オリジナルジェネレーションやってる方ならご存知だと思うんだけど、こう、ベイオウルフって言ってね、アルトアイゼンとかね、京介南部の、どっちかって言ってね、こう、ライバル的なキャラクターでしたね。大義があって、こう、一緒に戦ってる感じです。上半身やっぱごついよね。それから足回り。こんな感じ。自分のイメージでは、もうちょっと濃いブルーっていう感じがするんだけど、僕のイメージではね。でもこれは結構色鮮やかなスカイブルーという感じです。次は可動範囲。これ結構動くんですよね。首元。今見えたかな。首と頭部が。首自体はもともと、こう、ボールジョイントになってて、かなり柔軟に稼働します。やっぱ格闘戦ロボットだから、こう動いてくれると嬉しいよね。肩の付け根。で、片側に、可動軸があり、あとここも独立して動きます。こういう感じで動き、肩ここが動いて、こういう感じですね。腕は最大で、干渉しなければ、結構大きく腕を上げることができます。それから、ここの玄武砲弾を撃つところ、ここがぐるぐる回りますね。肘は二重関節。こんな感じ。
で、あと手首はボールジョイント。それから、上半身は、ここまずはここで、前後可動ですね。これは。前後可動があり、さらにここの付け根がボールジョイント。まあ、2つを使って動かします。こういう感じ。組んでしばらく経ってるから結構関節が緩いね。だけど、ポリキャップ割れとかは一つもなかったです。足。こう割れるときは割れるんでね。割れないときは割れない。ここにロールがあります。これは球体になってるんだけど、普通の軸ジョイントになっていますね。こんな感じ。それから膝は二重関節。大きく動きますね。こう、機体がどんどん発売されていく中で、寿屋さんも結構成熟していったという感じです。アンクルガードはどこにも接着されていません。付け根はボールジョイント。総じて結構グリグリ動きます。各部を動かして、アクションなるようにならね。レレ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 レ。やっぱね、こうなんか BGM を口ずさみながら、こうやってね、劇中とかね、ゲームを想像しながらポーズ取らせると楽しいね。なんかこういう、もうとにかくスパロボの機体だから、こっちを向いてるイメージがあります。足も大きく開脚するし、設置性も大変良好だし。そうだね、結構動く方だと思います。次はこんなポーズ。くらえ清流林。これはなんか、いわゆるカメハメハみたいな感じなんだけど、なんかね、劇中というか、スパロボ A のアニメーションだと、昔のやつっていうか、なんかが飛んだ感だけ、ピュンってこう飛んでくんだけど、後々のアニメとか、まあ、そのオリジナルジェネレーションとか見ると、本当にカメハメハみたいに打ってましたね。青い、こう、閃光が出ます。こんな感じ。さっきの、角度の決まっている平手を取り付けました。さあ、次は今度はポーズ。くらえ玄武豪弾。まあ、これがさっき言ったエフェクトパーツと、あとはこのパーツの差し替え。これでこういう感じにできるんだけど、まあ、ボディがね、これ自体を支えられないですね。ここのボールジョイント結構緩くなってます。だんだん下がってるのがわかるでしょうか。まあ、エフェクトパーツ。まあ、スタンドを使って保持させた方がいいですね。でも劇中の雰囲気はすごく出てます。これはなんていうかな。ここの部分がポシュってなって、ぐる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 って回ってまあ、ロケットパンチみたいなやつですね。ソウルゲインはもう本当に接近戦のロボットだったんで、あまり射程距離が、遠くないんですよね。すごい近いところでしか攻撃できないんだけど、これだけは、これが一番遠かったんじゃないかな。いやー、スパロボ A やってた頃が懐かしい。確かドラグナーとかダイモスとか、あとは G ガンも出てたよね。さあ、そして付属品の差し替え最後はこれ。これを両腕に取り付けるとこんな感じ。この必殺技の時がかっこいいんだよね。コードキリンこんな感じのカットインが一瞬だけ出てきて、それがかっこいいんでね。BGM も、ダカダカダーラーラーラーみたいな感じでピューンっていくんだよね。確かその技は、もうとにかく、パンチを繰り返しまくって、で、最後にアッパーで、この伸びた、この腕でアッパーカットをバーシューンって食らわすっていう技でした。あと余談なんだけど、玄武豪弾の、後からソウルゲインちょっとパワーアップするんですよね。ここが玄武豪弾から玄武混合弾。ゴールドの腕に改造されるんですよね。それもかっこいいです。まあ思い入れとしては、僕はこっちの方が好きかな。さあ、そして最後は大きさ比較。まずは分かりやすいところからいこう。マスターグレードとロボット魂のガンダム。一緒に並べるとこんな感じで、さっき言った通り、マスターグレードのガンダムよりちょっと小さいぐらいかな。おおよそ17センチなんだけど、まあ本当にボリューム的には、マスターグレードサイズと言っていいだろうね。いい大きさです。さあ、そして、じゃーん。前回レビューしたアルトアイゼンリーゼ。一緒に並べるとこんな感じだ。劇中だと、アルトアイゼンリーゼの方がもっともっと小さいですね。これ横にアルトアイゼンでもいいよね。いやー、これね、アニメとかね、オリジナルジェネレーションとかご存知の方はこれはたまらないですよね。こうしてスパロボのキットを並べてると、本当にその当時めちゃくちゃやり込んだ時とかアニメ見てた頃を思い出します。一通りの遊び方はこんな感じ。というわけで今回の寿屋スパロボオリジナルのソウルゲインのキットのレビュー、いかがだったでしょうか？スパロボが好きな人とか、ご存知のない方もね、楽しんでもらえたなら、本当に嬉しく思います。僕は昔、スーパーロボット対戦本当によくやってたんで、思い入れのある大好きな機体です。
さあ、この寿屋のキットなんだけど、発売されて結構経つんだけど、たまに再販されてたりとかします。もしね、これ見かけたらぜひ組んでみてください。僕は、レビュー中にも言った通り、ほんのちょっとだけ部分塗装したりとか、クリアパーツの内側をシルバーで、塗ったりとか、まあちょっと薄く墨入れしてるのかな、これは。あとは、艶消しを吹いてるのかな。まあちょっと手を加えた感じですね。まあだけど、ほぼパチ組みです。ほぼパチ組みで、まあそんなに、キット組むのが上手じゃない人が組んで、このぐらいの仕上がりになるんで、寿屋のキットを組んだことない人も十分楽しめると思います。組んだ後はこのようにね、アクションフィギュアのように、遊べます。で、また定期的にスパロボの、こういうキットを発掘したらこんな感じでレビューしたいと思います。ぜひ楽しみにしててください。これからも僕はこのソウルゲインのキット、大事にします。今回の動画、面白かったな、楽しかった。俺もスパロボが好きだという方、チャンネル登録や熱い高評価、どうぞよろしくお願いします。いつも本当に励みになります。それから僕は Twitter もやっています。Twitter のフォローもどうぞよろしく。あとどんなことでも結構です。おー、タファー。俺もソウルゲイン知ってるよとか。かっこいい機体だねとか。他にも今回のキットのこと、他のキットのリクエストなど、どんなことでも結構です。みんなからのコメント待ってます。それでは次の動画でお会いいたしましょう。おたわでした。ララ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 ラ。またねー。